ライゼンセブン 5800X がジャンク。皆さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、ジャンクの AMD ライゼンセブン 5800X になります。ライゼンセブン 5800X ってあんたのメインで使ってるやつじゃ。そうなんです。今でも新品5万円近くする CPU なんですが、それを今回ジャンクで見つけてしまったので、皆さんにご紹介していこうかなと思っております。果たしてこのジャンクはラッキージャンクなのか、はたまた。ということで、もしこの動画が面白かったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは本編行ってみましょう。ではまず開封をする前に、中古、ジャンク CPU を購入する際の注意点なんですが、気をつけないといけないのが、リマーク等の偽物ですよね。リマーク？リマークっていうのは、製品に記された刻印マークを上貼りシールや追加刻印にて変更して、違う型番に変更する行為のことです。特にインテル系の CPU では、ヤフオクとかで出回っているんですが、高性能な CPU がジャンクとして安く売られていて、安いからといって購入して動作確認をしたら動作しなかったり、ヒートスプレッダーを外してみたら全然中身が違ってたり等があります。つまり見た目だけじゃわからないってことね。まあなのでインテルの CPU にはシリアルナンバーで正規品かどうか調べるサイトがあるので、怪しい時はこちらで調べてみるのも良いかもしれません。なるほど、確認ができるのね。あれ、でも今回の CPU はインテルじゃなくて AMD？ そうなんです、今回は AMD なのでこちらでシリアルを検索することができません。一応 AMD もリマーク品対策としてホログラムシールや、シリアルナンバー検索も可能となっております。で、今回購入した CPU はリマークなの？ AMD の4つの指標から言うと、1つ目はすでに開封されているものなのでわからないです。2つ目から4つ目に関しては大丈夫そうです。あれ、ということはこれはリマークじゃなくて正規品？その可能性が高そうですね。まああとは実際に起動してみないとわからないところもありますが、では購入した CPU を見ていきましょう。シュラララ。では開封をしていきましょう。そういえばこの 5800X、いくらで買ってきたの？あ、それ聞いちゃいます。いやそこ気になるでしょ。こちらのライゼンセブン 5800X なんですが、なんと、14,800円になります。え、ジャンクなのに高くない？まあ確かに14,800円はジャンクとしては高いですよね。ただこちらの CPU なんですが、先ほども言いましたが、正規新品で5万円近い CPU なんですよね。5万円の CPU。ということは、ジャンクとしては高いけど、CPU の価値からしたら安いって感じかしらね。そうですね、ジャンクに 1.5 万円は高いですが、CPU の価値から考えたら安いかなと思って購入しました。これ、動かなかったら泣けるわね。いやそれなんですが、こちらをご覧ください。商品説明。ちょっと見にくいんですが、こちら。なんとバイオス確認ができているんですよね。え、それってもう勝ちじゃない。ただ、Windows には入れなかったみたいなんですよね。え、バイオスには入れるのに Windows に入れないなんてあるの？まあそこら辺がどうなってるのかなと思って今回購入したっていうのもあります。ということでこちらが CPU 本体となります。肉眼では特にピン折れや曲がりなどもなさそうです。ピンに傷が入っている可能性もありますが、肉眼ではその判別は無理そうです。まあでも曲がったり折れたりしてる可能性がないなら本当にワンチャンあるかもね。では検証機に取り付けて起動確認してみましょう。今回の検証機はこちら。マザーボードは B450 を使用しますが、BIOS は最新のものにアップデート済みです。AMD は AM4 ソケットが共通して使えてたんですが、この5000番台 CPU だけは使用できるマザーとそうでないマザーがあるので注意ですね。それではまずは CPU を取り付けていきましょう。なんかここ最近インテルばかりやってたから AMD 久しぶりね。まあ久しぶりってのもありますが、AMD ってなかなか良いジャンクがないんですよね。ジャンクのマザーボードとかはたまに見かけるんですが、CPU になるとなかなかないような気がします。まあ確かにこのチャンネルでも数回 AMD のジャンク CPU やってきたけど、インテルに比べたらめったに出ないわよね。ですです。それではリテールクーラーも取り付けたので起動確認してみましょう。それでは行ってみましょう。スイッチオン。果たして起動してくるのか、はたまたダメなのか。一応 BIOS までは確認ができてるはずなので、きっと
言ってくれるはず。お、とりあえずこちらは AMD の新しい CPU を取り付けた時の確認事項なので、F1 を押して再起動します。ロゴが出たので F2 連打中。きたー。おお、やったわね。BIOS が表示されて非常に喜んでるシュラウドでしたが、この後、彼が苦労することは、この時はまだ知らない。え、なんか怖いんだけど。シュラララ。こちらが先ほど映っていた BIOS 画面となります。CPU もきちんと AMD Ryzen 7 5800X で認識されていますね。ほんとだ、しかもちゃんと8コアプロセッサーとも書いてあるわね。ですです。では続いて Windows 10が入った SSD をマザーボードにつなげて起動させてみたいと思います。果たして立ち上がるのか。スイッチオン。ここでロゴが出てきました。ですが、この先いくら待ってもこのロゴから先に進むことはできませんでした。え、さっき BIOS は入れたのに。ではせっかくなのでマザーボードを A520 に変えてやってみたいと思います。一応 B450 は新品で買っているので、間違いなく動くマザーなんですが、とりあえず他のマザーでも試してみたいと思います。ということでこちらでも BIOS はきちんと表示されました。ほんとだ、こっちのマザーでもちゃんと BIOS 出てるわね。ですが、OS の入った SSD を取り付けた状態で起動をすると、やはりここから進まなくなるんですよね。で、B450 も A520 もアスロック製だったので、他のメーカーのマザーも試したかったんですが、今手元になかったので次は CPU を少しいじっていこうかと思います。とりあえず最初はパーツクリーナーでピンの部分を洗浄してみたいと思います。CPU の裏面全体にパーツクリーナーを吹きかけていきます。かなりびちゃびちゃになるまでかけてみました。あとは乾燥するのを待って。SSD を取り付けた状態でスイッチオン。パーツクリーナーでは結局ここから先に進むことはできませんでした。続いてはジャンカーの味方、接点復活剤をかけてみたいと思います。こちらも先ほどと同様に CPU 全体に吹きかけていきます。こちらは乾くまですごい時間かかったんですが、SSD を取り付けた状態でスイッチオン。結局接点復活剤でも OS が立ち上がってくることはありませんでした。え、もうじゃあダメじゃん。と思っていろいろいじってたら。え、OS 立ち上がってる、なんで？ではどうやって立ち上げたか見ていきましょう。シュララ。はい、こちらは BIOS 画面となります。え、BIOS 画面から OS が立ち上がるの？はい、どうやって立ち上げたかなんですが、こちらの CPU コアカウントコントロールを使います。で、こちらで使用するコアを1に設定します。え、つまりこれどういうこと？はい、こちらの CPU コアカウントコントロールなんですが、こちらは使用するコアの数を設定できるんですね。で、この 5800X というのは8コアある CPU なんですが、それをあえて1コアだけの使用に設定してみました。ではこの状態で起動確認してみましょう。BIOS 情報を保存します。すると自動的に再起動されます。で、この状態でしばらく待っていると、ロゴが出て、あ、なんか動き出した。はい、先ほどまではロゴが出た後は、何分待ってもこのクルクルが出ることはなかったんですが、1コア設定にした途端にこれが出たので、カメラの裏で本人は驚いています。で、そのまま OS がきちんと立ち上がってきたんですね。はい、こちらが1コア2スレッドの Ryzen 7 5800X になります。え、1コアの Ryzen 7って、まあさすがに1コアじゃ微妙ですよね。ただ、コアの指定をすれば OS が立ち上がるってことが分かったので、逆に何コアまで使えるのか調べていきたいと思います。また BIOS に入って、CPU コアカウントコントロールを開いていきます。で、次は2コアに挑戦します。はい、ということでこちらが2コア4スレッドの Ryzen 7 5800X となります。おお、2コアまでは動いたのね。これは意外と6コアまでいけるんじゃないかと思いながら、とりあえず次は4コアに挑戦していきます。BIOS 情報を保存して再起動。果たして4コアは立ち上がってくるのか。ロゴが出て。あ、くるくる。くるくるが出たんですが、結局ここから OS が立ち上がることはなく、残念ながら2コアの 5800X ということで決着がついてしまいました。はい、ということで今回は、
残念ながら2コアでしか活用できないライゼン 7500X のご紹介でした。14,800円で2コア4スレッドの CPU か。ものとしてはすごいいい CPU ですが、さすがに2コアじゃ厳しいですよね。ということでもし、コアの修理の仕方を知っている方は、ぜひコメント欄で教えていただければと思います。治るといいわね。はい。ということで本日はここまで。もしこの動画が面白かったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん。じゃんけん。ポン。またねー。